本当にたくさんのお客様、こんなにたくさん今日見に来てくださいましたね。改めまして映画いかがでしたか？そうなんです、さっきもすごいたくさん拍手いただきまして、それでは早速見終わったばかりのお客様に向けて、今日ついに初日を迎えた今の思いからご挨拶としていただきたいと思います。まずは主人公どうぞのつぐみを演じましたエイクラナナさんです。どうぞのつぐみを演じさせてもらいましたエイクラナナです。今日はたくさんの映画の中から男の一生を選んでここに足を運んでくださって本当にありがとうございます。ひろき監督とずっとお仕事がしたくて、やっと念願かなったこの映画が今日公開ということで、今皆さんの前に立ってなんかすごく改めて実感しています。嬉しいです。短い時間ですけどよろしくお願いします。どうもありがとうございました。続きまして海江田純を演じました豊川悦司さんです。本日はようこそいらっしゃいました。奈々ちゃんも言ってましたけど、今日は初日を迎える映画がたくさんあって、その中でもこの男の一生を選んでいただいたということは本当に本当に嬉しいと思います。この映画が、今日僕たちの手から離れて、皆様のところに、届いたわけなんですけれども、もっとたくさんの方がこの映画を可愛がっていただけるように、皆さんのご協力のほどよろしくお願いします。今日はどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。続きまして中川俊夫役になります向井理さんです。こんにちは。今日はこんなたくさんの人に集まっていただいて本当にありがとうございます。男の一生という映画の一生に一度の初日ということで、先日完成披露の試写会もやらせていただきましたけど、またその時とは違う感慨をすごく感じています。今日が初日であり、我々にとっては今日が最後の舞台挨拶になるかもしれませんが、まだまだ広がっていく作品だと思いますので、今日をスタートに、ぜひ皆さんでもっと成長させていってあげてほしいなと思っています。今日は、いくつかこちらで用意しているものもあるらしいので、最後まで楽しんでいってください。ありがとうございます。ありがとうございました。そしてこの映画の監督になります、ひろき隆一監督です。こんにちは。今日は朝早くから本当に、ありがとうございます。今日映画撮影して本当に皆さんに見ていただいて、今日は本当に映画の完成な感じでですね、スタッフキャスト一同本当に感謝しています。ありがとうございます。どうもありがとうございました。じゃあすいませんが、シールカメラマンの皆さん、ここからフラッシュなしでよろしくお願いいたします。改めて映画の公開初日おめでとうございます。いや、 やっぱり上映後の舞台挨拶っていいですよね。すごい皆さん笑顔になってらっしゃって、 でもさっきエイクラナナさんも言ってましたけど、本当ひろき監督が、ね、お好きでいらっしゃって、お好きでいらっしゃって、はい、嫁1ヶ月の花嫁以来になるんですよね。そうですね、その間に大丈夫3組っていうのを、うん、はい、映画にも少し出させてもらったんですけど、2週間半ぐらいこの映画撮影だったんですけど、うん、そういうどっぷりとした撮影は6年ぶりぐらいでした。